それでいいよ。シャーベットっぽいね。どうでいいよ。撮れましたか、いい映画。なんとなく
青森やね。煮干しがないの。買ったらすぐ食べましょう。まあいいか、行っちゃおう。行っちゃう。これで
こ
トーブ定食しかないんじゃない？あ、これ。
す。